なんだか不思議だね、うっぺさんのイエロー。弦の色が蛍光イエロー。なんだかかわいいね、うっぺさんの年も。奏でる音がウクレレみたい、ウクレレみたい。なんだか綺麗だね、うっぺさんのメガネ。キラリと光るパープルメガネ。行きたいな媒体がうっぺさんの雑誌に回す。片手にアクロ12時間、アクロ12時間。みたいな媒体がうっぺさんの代表。花が片手に崩れから片言。丸をかけてたどり着きたい媒体が陸上に追われてたどり着けるの媒体がうっぺさんちの媒体がうっぺさんちの媒体が。